どうだい、いい場所だろ。えらく薄気味悪いとこだぜ。黒焦げの人形がゴロゴロしてるしよ。怖いのか。バカ言うな。格好の隠れ家だぜ。マネキンの工場だったって話だ。うっ、うわ、今の面てめえビビってんじゃねえよ。音量が怖くてナンパできるかっての。おめえみてえのがいるから助かるぜ。お化けの噂で誰も近寄ろうとしねえもんな。なんだ、どうした。こいつ俺の真似して脅かす気か。そんな手に引っかかるかよ。どうでもいいから早く女引っ掛けてこよう。まただってよ。兄貴の学校の生徒も1週間くれ連絡取れねえって。俺も知ってるそれ。町出たんじゃねえの。つまんねえもんここ。神隠しってのどうだ。賛成。おめえ好きだなそういう話。あんたほどじゃないよ。南野くん、君どう思う。単に家出じゃないかな。つまんない。もっと他にないの。宇宙人誘拐説とか秘密教団とか次元の裂け目とか。リアリティ感じないね。認識甘いよ君。宇宙人は君のすぐそばまで来てるのだよ。気に入らねえ。諦めろ、マヤちゃんは南野くんしか見えてないって。くっ、うん、何。うん、なんでもない。すごい。失踪者か。まさかとは思うが、しかし最近確かに町の正気が濃くなっている。くだな、殺すぜてめえよ。この町は俺たちの縄張りにする。ヘドキ、前に半死半生でこの町には近づかないと言ったの忘れたのか。殺してやるぜ。俺には貴様などお呼びもつかねえ強いお方が味方についたからな。下等妖怪が一度殺されかけた相手にわざわざ報復を宣言しに来るとは、よほど強い奴の配下についたな。なるべく闇の力を使いたくないが、そいつが人間を欲しいこの町を狩り場に選んだとしたら戦わざるを得ない。人間としてではなくこの町を仕切る妖怪として。今の何、まさかお化け。すごい、あんなにはっきり見ちゃってショック。最初見たのがあんなのなんて。何か勘違いしてるんじゃない。見えた。危惧してたことが起きた。俺の近くにいることで霊感が強くなってしまったようだ。ごまかしてもダメよ、はっきり見えたもん。それに思った通りだわ、南野くん霊能力者ってやつ。今あれと何か話してたでしょ。感激だわ。初めて見た時から何か違ってたもの。ずっとオカルトとか好きでそういう力持ってる人を探してたのよ。それが初恋の人だったなんてドラマティックだわ。やっぱり気づいてなかったのね。もう家に帰りなって。だってまだ返事聞いてないもん。はっきり言ってくれていいんだ。心の準備はできてるから。悪いけど。わかった、帰るね。離れるな。いつの間に、もうそこまで来てる。互角か。やばい。よくかわしたな。大丈夫か。うん、南野くんこそ大丈夫。私結構重いのに。そういう問題と場合じゃない。
いくらなんでも夢よね、これは。いい腕だ貴様のような使い手が、なぜやっての手先に甘んじている。突然この町に奴が来ているのか。貴様、奴手が差し向けた撃手じゃないのか。それで分かった。剣をしまえ。俺はこの町の先住者だ。間抜けな話だ。思ったより焦っていたらしい。ち、ね、あ、おい、妖怪やつで今の俺の力では倒せん。厄介なことになってきた。大した回復力だね。驚いた。4時間で目覚めるとは。かなり深い傷だったので勝手に手当てさせてもらった。魔界の薬草だ、よく聞くよ。ところで寝てる時に口にしてたけど、ユキナというのは知り合いかい？その邪眼は生まれつきじゃないね。容器の感じからして最近身につけたものだ。邪眼をつけるには大変な覚悟がいる。何か事情があるんだろう。その子とやつで何か関係があるのか。ごちゃごちゃよく喋る野郎だ。手当てをしてなきゃ殺してるところだぜ。礼の代わりに忠告してやる。貴様の甘さはいつか命取りだぞ。また戦う気か。時期を待った方がいい。奴は食えば食うほど強くなる。腰抜けは寝てろ。名前くらいは聞いてもいいだろう。ヒエ。魔界の盗賊ヒエ、聞いたことがある。でも彼の剣技でも奴手には。はい、南野です。おう、クラスの田坂だけどよ、北島の親からまだ帰ってねえって電話あってよ。まさかてめえのところにいねえだろうな、こら。最悪のケースだ。同行させてもらう。腰抜けがどういう風の吹き回しだ。事情が変わった。あの女か。ほとほと甘いやつだ。お互い苦労すんな。口の減らん野郎だ、気に食わん。工場跡か。育ちの悪い野郎だ。人形に混じって食い残しがそこら中に転がってるぜ。しつこいやつだ。もう一度だけ聞く。貴様が食った氷目の名前を言え。さあな、なんて言ったかな。今日女を触ったな。彼女はどこだ。これなんだ。貴様は。なんでそんなにまでしてその子を探してるんだい。
貴様こそ人間界に救うクズ妖怪には見えないがな、なぜここにいる。それは、いや、いい理由はともかく俺たちは生き延びなきゃならないでしょ今の俺たちが奴に勝てる方法はただ一つだ。そこか乗ってやれ。上等な妖怪一匹でも食ってりゃてめえらなんかに負けてねえ。あれ南野くん、なんで。あ、そっか、夢か。ああ夢だよ。覚めれば全て忘れられる。いい香り。お礼の思いも全部。無限バラの花粉だな。記憶の消去か。それが彼女のためだ。名前を聞いてなかったな。覚えておいてやる。クラマだ。気持ちを告げることなく、クラマとマヤの思いは途切れた。ヒエはユキナを探す旅を続ける。クラマとヒエの二人がゴーキと組み、ユウスケと戦うことになるのはこの1年後である。